皆さん、こんにちは。ジャスレ、ラガルさん。チベットディスクへようこそ。こちらはチベットテレビのデンジン・ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして CG に関する1週間のニュースをお送りいたします。それでは、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はチベット人の若者向けのティーチングを行いました。弁髪人出席大臣は南インドに点在するチベット人居住地の訪問中です。国連人権弁務官はチベット人の言語的、宗教的、そして文化的なアイデンティティを保護するよう中国に迫っています。陸人権関代表はインターナショナルチベットネットワークの地域横断会議に出席しました。人にシシに2022年最優秀若手科学者賞を授与しました。今週、チベットの若者のための2日間の恒例行事の中では、ダライラマ法王は扶養家族への賛美について、カノン菩薩のエンパワーメントと題した講義を行いました。法王はエンパワーメントと教科の模様がライブ中継されているため、経営者の信仰とコミットメントが揺るぎないものであれば、物理的に離れた場所にいても感情を受けることができますと述べられました。さらに法王はシナチベット紛争の解決に望みを託し、あと15年から20年は生きられると再確認されておきました。現在、南インドのチベット人居住区を初めて訪問している弁髪人出席大臣は今週、バンガロールとバラコップのチベット人コミュニティのメンバーらに会いました。大臣はダライラマ高度教育院の管理者たちが率いられた教職員と学生、そしてチベット医学歴法学院の一部であるメンジカン学院の教職員を挨拶し、現内閣下社の2つの主要なコミットメントを再確立し、シナチベット紛争をしっかりと解決することとともに、亡命チベット人の福祉への貢献を引き受けていくと再確保しました。バイラコプのチベット人コミュニティは今週火曜日、弁髪人出席大臣の到着を熱烈に歓迎しました。出席大臣はまた GCB 学校の教員と生徒を訪れ、セラジェ、セラメ、ナムドゥリン総員、ダシルン部総員などの修道院も訪れました。その後、ディゲラソルの13のキャンプとプランキャンプ、そして63のキャンプなど、バイラグップに点在するチベット人の集落すべてを視察し、住民、学生、そして中央チベット政権の退職職員と交流しました。元議長である弁髪人氏が出席大臣就任から1年以内にインド国内のおよそ25の教職を訪れ、第16回内閣とその活動の革新に触れることができますよう、さまざまな講演を行ってきました。国連人権高等弁務官のミシェル・バチェル氏は今週土曜日6日間の中国訪問を終えました。中国の圧政下にあるチベット人の状況について、高等弁務官はミッションの最後の声明では、チベット人の言語的、宗教的、文化的アイデンティティが保護されること、宗教的な生活に関する意思決定に完全かつ自由に参加できるようにすること、そして中国当局との対話が行われることが重要であると述べました。彼女は教育政策について議論し、チベット人の子どもたちが家族やコミュニティの中で自分たちの言語と文化で学ぶことの重要性も強調しました。陸人権関代表はインターナショナルチベットネットワークの招きでは、先週の金曜日から日曜日にかけてバルセロナにて開催された初の地域横断会議に参列しました。陸人権関代表はスペインを焦点とするチベット共同体の
理事たちと会談して努力を呼びかけました。この3日間の会合では、アフリカ、ヨーロッパ、アメリカ、アジアなどの18カ国からおよそ55名以上のチベット人とチベット支援者が国際的なチベット運動の効果について議論、検討、そして運動そのものを最大化するためにカサデリチベットに集まったことが分かりました。また、ヨーロッパを代表するチベット文明議会のトプテン・ワンシン・ソン氏とトプテン・ギャス氏も同会合に出席されました。で、インターナショナルチベットネットワークが主催した今回の会合は、パンデミック発生以来初めてのチベット支援団体の直接の会合となりました。陸鎮沿岸代表は NBA のバスケットボール選手エネスカンテ・フリータム、欧州議会のビチェルの副議長と面会しました。チベット人学生のテンジン・ニ氏は2022年の最優秀若手科学者賞を授与し、それ以前は2021年の旧ソビエト連邦共和国の優秀研究学生賞を受賞していた学歴もありました。彼はキルギスタンの首都ビシケシュにあるアジア医学研究所で学ぶチベット人医学生で、GCB スージャで学校教育を受け、高校はバイラコップで卒業しました。さらに世界保健機関より科学と医学への貢献と WHO の主催のプログラムへの参加に対して多くの功績と感謝状を受けたこともありました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。